もっと射撃の腕を磨いた方がいいよ。消えて。もう戻ってこないで。私ならやれる。私と銃の腕を競う気？まだ終わりじゃない。今日はこのくらいにしておいてあげる。このチャンス、今日はこのくらいにしておいてあげる。私と銃の腕を競う気？私ならやれる。気をつけて。前方にメカを発見。ファイヤーフォックス君を他のメカと一緒にしないで。まだ終わりじゃない。ファイヤーフォックス君、やったね。ファイヤーフォックス君、突撃。今日はこのくらいにしておいてあげる。
機は取るよ。早く手当てしないと。銃声が聞こえた。助けが必要なの。助けが必要なの。まずい、早く手当てしないと。ファイアフォックス君、今回よろしく。
が聞こえた。早く隠れる場所を探さないと。私と銃の腕を競う気？今の攻撃どうだった？消えて。もう戻ってこないで。これくらいの傷なら平気。前方にメカを発見。行くよファイアフォックス君。戻ってみせる。ファイアフォックス君を他のメカと一緒にしないで。
時は取るよ。銃声が聞こえた。消えて、もう戻ってこないで。ファイアフォックス君、今回もよろしく。
敵は取るよ。